粘りの戦いでした。今日の90分振り返っていかがですか。まあ、ピッチコンディションとか天候とかで、まあ、難しい展開で、まあ、なんとか追いつけてよかったなと思います。近藤選手の得点もありました。ゴールのシーン振り返っていただけますか。まあ、ああいう形というか斜めに差し込んでカー君がフリックしてくれてっていう形が後半戦入ってからほとんどなかったんで、まあ、それが結果につながったんで良かったです。次からホーム戦が続きます。次節に向けてお願いします。もう次節は徳島との四国ダービーなんで、まあ、そこは本当前半戦、本当屈辱的な負けをしてしまったんで、まあ、サポーターのために絶対勝って勝ちたいと思います。ありがとうございました。